やばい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 、これ青物だ、絶対青物だ。楽しい、楽しすぎるよ。久々にいい感じかな。潮目はあんまりはっきり出てないね。まあでも釣りはしやすそう。沖の方に船出てるな。さて準備しますか。午後から雨だからな、蒸し暑いね。暑いってほどでもないけど蒸してるか。よし、まずいのかな。よいしょ。少しもっと濁ってるかと思ったけど若干クリア。そうなんか出てるって感じはしないけど、一回様子見で慣れてみる。出来上がるね。つけるとおおお、表層にベイトいるんだ。めちゃくちゃ湧いてるよ。おお、すげえ。なぜ食わねえこれ。すごいじゃん。目の前めっちゃ湧いてるじゃん。いや、ゆるずまで釣ってみてよ。ちょっと釣ってくんねえかな。ダメ？ジグザ引きじゃなきゃダメかな。ジグザ引きかな。今日も湯水のは中止だね。やっぱり水平ポールだから。わあ、湧いてるよ、ずっと湧いてるよ。お、釣れてんのこれ。釣れてる。1投目でいきなり釣れてるじゃん。ちっちゃそうだな。アジダブル？アジトリプル？アジダブルだ。やっ
たー。あ、これなんだね。よっしゃ。あ、変えて正解。いきなり来ましたよ。あ、サバもいるんだ。サバとアジだ。アジこの大きさならいいけど、サバはちょっとちっちゃいね。サバは煮ますか。ごまサバだね。ありがとう。よいしょ。結局朝はジグザ引きになっちゃうのか。持ってきた。ほら来たよ。おお、よっしゃ。アジだアジだ。イエーイ。よし。おお、めちゃくちゃ湧いてるじゃん。はい、外すからねってて。ほらもう食ってる。お、ちょっとでかそうだ。ああ、いい引き。これはダブルとかでついてるのか。おお、やべえ、楽しい。あ、なんかサバっぽい。サバとアジがついてんのかな。あ、稲田だ。やったー。稲田も一緒についてるんだ。スレだね、しかも。よいしょ。はいはい。あ、今シーズン初の青物。あ、ヒラマサかこれ。ね、ヒラマサだね。30センチちょっとないぐらい。30センチはないな。27ぐらい。ヒラマサだね。いや、ありがとう。はいはい。やったよ。ようやく今シーズン青物。初青物。ちょっとジグザ引き正解じゃないですか。ついてるっぽい。ほら、ついてた。で、つくよ。サバだね。サバは大きさはちょっとな。さて、ここからまた蓋流し目だね。朝。お、来た。なんだこれ。あんまりエソっぽくないけど。スレのエソとかかな。あ、マゴチ。あ、違う。なんだこれ、カンパチ。え、カンパチ。あ、カンパチの子供だ。練り子。あ、初めて釣ったな。多分。いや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 。ありがとう。いや、いろいろ釣れるな。秋ってこういう感じなの。なんだよ、ジグザ引き釣れるじゃん。お、ついてる。ホールで食っ
ったな。なんだ、あ、これもカンパチ。アジだ。やったー、アジ3匹目。ちょっとさっきよりちっちゃい。どれぐらいかな。よし、これでアジフライいけるね。 TJ ベイトと13匹。来てる。あー、なんかかっこいい。なんか当たってるな。おー、走るマジか。青物。あ、フォールで食ったよ。なんだろう。よっしゃ、上がってきた。ダブルか。あ、またカンパチだ。カンパチとアジ。おー、楽しい。楽しすぎるよ。何今日。よいしょ。アジちゃん。やべえ、めちゃくちゃ楽しい。やっぱフォールで食うね。サイズアップしたね。でっかいでっかい。ああ、やっぱ来た。あー、フォールだね。今日はもうフォールでしか取らない。全然走んない。重たいよ。あ、取れた。マジで。なんだこれ。ちょっと鳴らしたくないね。あー、飲まれた。何。食ってる。よし。小さな。よっしゃー。もうやばい、巻いちゃった。巻いちゃったよ。ちょっとね。あ、これは稲田だ。これは稲田だね。お、来たー。今度はバレるなよ。なんだろう、この重いの。ああ、走る。よっしゃ。絶対バラさないよ。よし、来た。なんだ。あ、キジハタ。なるほど。でかいね。でかいね。すげえか。あ、外れた。いやー、危なかったね。
ばいやばいやばいやばいの食ったぞ。これ青物だ、絶対青物だ。おお最高、マジか。よっしゃ楽しい。あ、カンパチでかい、いい方だ。いやー、いらっしゃい。外れた。こんなとこだったな。時間だったけどめちゃくちゃ釣れたな。サイズはそんなでもなかったけど、いろんな種類釣れてよかったな。五目いったかな。五目いったね。いや今日の今夜のアジフライは楽しみだな。